さてと、みんなに大汗かいてもらってるんだ。甘いものでも買ってるんだ。それじゃどうも。ほら、教えてほら。どうも。よう。畑仕事で。まあ、そんなような案内で。だから今日は何、中途した集まりがあってな。一晩限りだが、葵の家を借りることになったんだ。親分がいたら、一言挨拶したこと。親分はお出かけになってます。そうだね。俺たちのことは親分のこと言ってるの？はい。その旦那の邪魔はしてはならんと待機となんか。あ、いや、親分からそうお言いつけだと聞かされました。なあ、お前らの縄張りを荒らすような真似はしねえ。いいんですよ。親分もどう転んだってこっちの損にはならねえんだからって言ってましたから。お前、いい男だぜ。え？いいよ。